同時にぶつけてちょっとずらしてみたら右と左。なんかこうもうちょっとこうみたいな。何こうやってなんかこもってるんだよ。そっか。あ、こんな感じ？いいじゃない今。どうですか？全部。全部いいんじゃないですか。全部聞いてますか？もうちょっと数があったら。透明感が欲しいですよね。え？透明感が欲しいです。透明感。おお。こんな濁った二人でも。これ透明感。濁った二人だから透明感が。そうか。逆に？逆に。うん。